ことを掘って伝えたくて、あなたを見つめるけど、繋がれた右手は誰よりも優しく、ほらこの声を受け止めてる。こんなまま積み上げてきた二人の淡い日々は、こぼれた光を大事に集めて今は焼いているんだ。あなたの夢がいつからか二人の夢に変わっていた。今日だっていつか大切な思い出、青空も泣き空も晴れ渡るように、ありがとうって伝えたくて、あなたを見つめ600だけど、ありがとう。センキューペコーン。で、ありがとう、ペコでしたー。